こだね。てててーん。開いた。それで。出たかな。うん。蓋開けて。どんぐらい？いいっていうまで言ってくれる？シャッシャって。だからシャッシャ。うん。もうちょい。Thank you。いただきます。おいしそう。うん。結構分厚い。焼いてはあるけど。うわー、ずれる。いけそう。
なんか硬い気がするな。そうなの？うん、おいしい。そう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 倒れた。そう。オッケー。いいのあるかな。これぐらいちっこいの？やってみます。おお。